夏の思い出手をつないで歩いた海岸線車へ乗り込んで向かったあの夏の日なんて思い出して感じるこの季節が来るたび思い出してる思い出せる夏の連休早めから計画立て正確な集合時間にルーズな事象遊びならダラダラせず朝から天候は完了天気は旅行向かう先夏ならではの旅行山川よりやっぱ海男女混合で最高にグリーンな音楽かけガンガン車に照らす日はさんさんやる気はまんまなぜなら